の電車はのぞみ北里号、新大阪行き出玉号、浜松行きです。ご乗車ありがとうございました。東海道線天竜浜名湖鉄道は乗り換え新幹線をご利用ありがとう。まもなく12番乗り場にのぞみ64号東京行きが来ます。まもなく小倉、広島、小原、新神戸、新大阪、京都、青森電車はのぞみ号東京行きまもなく新横浜品川ですよ。新幹線をご利用くださいましてありがとうございました。まもなく終点東京です。